私はスカイフィールドを出しておきます。おお、スカイフィールド。エボルプレスを使います。はい。あっと驚かせるための進化ポケモン。ナナップルです。ライチメコです。カエル深海です。はい、本日はエクストラレギュレーションでの対戦を行っていきます。よっしゃ。はい、深海さん、何のデッキを使うんですか？はい、今日はアルセウス V スターとピカチュウ V ユニオンを組み合わせたデッキを作ってきました。おお、面白そうなね、組み合わせですね。めっちゃ強いです、うん、はい、はい、ライチメカは？はい、ライチメカはスターバースで新登場したドライトスのデッキをね、エクストラレギュレーションで組んできましたので、うん、使っていきたいと思います。なるほど。エクストラレギュレーションの対戦といえばね、うん、今全国のポケモンカードジムでエクストラバトルの日というイベントも開催されてますね、うん、はい、はい、あれはね、参加賞で新しいイラストの魔王&スイレンがもらえたりとか、かわいい、あと優勝とじゃんけん賞で特別なプレイマットがもらえるっていうイベントでもあるので、うん、ぜひ皆さんエクストラレギュレーションで使えるデッキを組んでイベントにも参加していただきたいと思います、うん、はい、では対戦始めていきます。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。最初はグーじゃんけんぽい。じゃあ高校もらいます。お、じゃあ先行もらいます。高校なんだ、はい、よろしくお願いします。お願いします。スタート。アルセウス V とキモリ。キモリ、はい、今回ナイトルのない方キモリで組みましょう。おー、いいね。じゃあいきます。はい、早速ナイトルをベンチに出します。ほいほいほい。で、今からネットボール使います。はい、草エネルギー草タイプのタレポケモン持ってこれるんですが、この持ってくるのは草タイプのタレポケモンナイトルで。おー、2匹目山札使います。はい、ナイトルをベンチに出してレベルボール。今度はメタモンプリズムスターを加えていきます。これは特性何でも進化でね、1進化ポケモンに重ねて進化できるっていうところで強力な特性を持ってますね。はい、じゃメタモンプリズムスターをベンチに出して、はい、手札から草エネルギーをナイトルに付けます。はい、これでワン終わりです。はい、じゃあ1枚いきます。よいしょ。まずアルセウス V をもう1匹出します。でさらに、カプコキコプリズムスターベンチに出します、バトルコンプレッサーを使います。山札から3枚のカードをトラッシュしますが、ピカチュウ V ユニオン3枚をトラッシュします。早速最初の番から早速ね、うん、軽石をアルセウス V につけます。で、博士の研究、はい、で雷エネルギーと N をトラッシュします。じゃあ今博士の研究で引いてきたバトルコンプレッサーも1枚使います。噂のミツルと雷エネルギーとピカチュウ V ユニオン、はい、トラッシュします。じゃあここでトラッシュに送ったピカチュウ V ユニオンベンチに出します。早いな。早いよ、最初の番なのに出てきちゃった。やっぱね、バトルコンプレッサーとポケモン V ユニオンの相性は抜群かなって思います、うん、でさらにカプコケコプリズムスターの特性千住の舞使います。トラッシュから、基本雷レンを、アルセウス V とピカチュウ V ユニオンにそれぞれつけます。手札から雷エネルギーをアルセウス V につけてアルセウス V に逃げます。軽石がついてるので逃げることできまして、アルセウス V をバトル盤に。じゃあ、技トリニティチャージ使います。ピカチュウ V ユニオンに2枚まずつけます。で残りの1枚をバトル場のアルセウス V につけて、山札切ります。高校最初にピカチュウ V に育っちゃってる。よっしゃ。で、バン終わりです。はい、じゃあ1枚いきます。次は電磁障害で止められるかもしれないわけですね。そうだね。ではナイトルを林神に進化させます。はい、でここで林神の特性ひだまりのコーラを使います。はい、山札から草ポケモン1枚手札に加えられるので林亀、ひだまりに変えていきます。それをナイトルから進化させて、うん、新しい林亀のひだまりのコーラを使います。おー、これによって持ってくるのが、うん、ジュプトルですね。ジュプトルで、ジュプトルもね、メタモンプリズムスターの何の進化があるんです、はい、メタモンプリズムスターから進化させて特性使います。太陽の恵み、はい、それも山札にある草ポケモン1枚手札に加えることができます。なるほど、林亀と一緒ってことだね。はい、これによってどんどんね、草ポケモンを展開したり進化させたりしていけるわけですね。すごい。これでジュプトルを持ってきて、はい、さらにバトル場のキモリをジュプトルに追加して、太陽の恵みを使います。おお、すごいな。どんどん増えてきましたね。で、ナイトル手札に加えていきます。おお。で、手札に加えたナイトルをベンチに出して、はい、
スタジアムスカイフィールドを出しておきます。おー、スカイフィールド。これがあるとね、後で出てくるドザイコスのバニール進化ポケモンの数っていうのをだいぶ増やせるので。はい。少ない答えになりそう。はい。で、サポート博士の研究で。おー。ラッシュして7枚いきます。はい。じゃあ手札からネットボールを使います。はい。ドタイプのタネポケモンナイトル。で、ナイトルベンチに出して、でスカイフィールドがあるので、ベンチがまだあと3匹出せるということで、はい。キモリ、そしてキモリを出します。すごい。なるほど。すごいことになってきたな。で、エネルギーをこっちの林紙に1枚つけておきます。はいはいはい。これでね、この番は、番を終了します。わかりました。なんか準備を着々と進めてるってことでね。うん、1枚引きます。で、ハイパーボール使います。バトルサーチャーとトリプル加速エネルギードラッシュします。はい、アルセウス V スター持ってきます。はい、まだ触ります。で、バトル1のアルセウス V をアルセウス V スターに進化します。持ちに来た。よしよし。そして、V スターパワーの、特性スターバース使います。さあ。山札から好きなカード2枚手札に加えます。この2枚かな。スタジアムアンダーバーテを張り替えさせていただきます。かわいい種ポケモンたちがベンチがね、5匹までまた戻さなきゃいけないので、はい、じゃあ2匹トラッシュかな。でもナイトルが大事かな。キモリちょっと出てきたけどごめんよ。トラッシュです。よし。そしてグズマ、うわ、グズマ、グズマ、林亀、はい、呼び出されました。林神を呼んで、ガチュームユニオンが出てきたぞ。ガチュームユニオン、まずいな、出させてもらいます。これは、じゃあ、電磁障害150ダメージ、はい、気絶します。さらに、次の番手札からグッズを出して使えないと、はい、最後1枚もらいます。はい、じゃあ、バトル場は林神でいきます。いや、グッズ使えない番か。1枚引きます。はい、まずスカイピンクを持ってるので。嘘、マジか。出します。はい、じゃあサンダーマウンテンは分かれます。で、ナイトルを林神に進化させます。はい、でエネルギーをバトルマン林神につけます。はいはい、でこれでまず、1匹目のジュプトルの太陽のエネルギーを使います。はい、今だからサプテンを手札に加えてくる。樹海院、樹海院、はい、まだ山札使います。はい、で特性を使ったジュプトルを樹海院に進化させます。はい、で樹海院は特性グローヒーリングというものを持ってて、うん、手札から草エネルギーを1枚自分のポケモンにつけられます。ほうほう。なので、ハイシガメに草エネルギーをつけますね。はい、すごい特性。なるほど。そして、ジュプトルの特性、太陽のような2匹目の方ですね。はい、使います。ハイシガメを手札に加えていきます。はい、で、ベンチのナイトルがハイシガメに進化させます。ね、で、もうどんどん草ポケを持ってくるわけなんですが、うん、バトル場のハイシガメの日だまりのコーナーを使います。はいはいはい。これで、ドダイトスを手札に加えていきます。おで、ドダイトスにバトル場が進化します。はい、はい、特性使ったやつね。はい、ベンチのエネルギーがついた林亀の日だまりのコラも使います。はい、すごい。キモリを持ってきて、ベンチに出します。なるほど。で最後の林亀、はい、日だまりのコラも使います。はい、いっぱい。ここでね、あと驚かせるための進化ポケモンスピアを持ってきます。おー、スピア。これは特性神出鬼没を持ってるスピアで、手札がこのカード1枚だけだったら直接ベンチに出せる、しかもカード引けるという効果です。え、じゃあ進化ポケモン増えるってこと？そうなんですよ。手札に加えたスピア、特性進出鬼没で、はい、ベンチ出して山札3枚引きます。いや、これ3枚引けるの強いね。グッズはね、使えないから怖いけど、はいはいはい、全然いいです。お、マジで。じゃあこれで準備完了です。はい、ドライトスでデフォルプレスを使います。はい、進化ポケモンがね、1,2,3,4,5,6 で300ダメージ、ちょうど。いや、やばいやばい、ちょっと待って、ちょっとこの番で倒せると思ってなかったです。いやいや、もう一回電磁障害使うつもりだったからちょっと待って、結構計算くるぞこれ。じゃあスピアがめっちゃ綺麗に決まってくれた。うん、気絶。イカチューブユニオンは気絶です。で、最後3枚取ります。はい。じゃあ、ベンチから、もう一旦軽石がついてる、アルセウス V をバトル場に出して、山札1枚いきます。おー、これはなかなかにやばいね。じゃあ手札から力の鉢巻きを、アルセウス V スターにつけます。はい。で、バトルサーチャー使います。N 持ってきます。 N、ね、了解です。ちょっとね、トラッシュしたくないガードが手札に多いんで、まあ、かつね、サイドが3枚になったっていうところで、はい、N 使います。はい、では山札戻したお互いのサイドの枚数分引きましょう。はい、はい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 、あ、そうなるか。バトル場の、アルセウス V をアルセウス V さんに進化します。じゃあ、アルセウス V さん逃げます。はい、じゃあこのままトリンキンのが、はい、
で山札から、持ってきません。お、じゃあ気絶しました。はい、で、じゃあ再度1枚いただきます。じゃあね、スピアは実は逃げるためのエネルギーもないということで、もう優秀。じゃあ1枚引きます。はい、じゃあまずネットボールを使います。草エネルギーを手札に加えていきます。で、まだ山札使います。じゃあジュプトルの太陽の恵みを使います。これで、ジュプトルを手札に加えてきて、キモリをジュプトルに進化して、まだ回ります。はい、でこの林亀の日の丸のコードを使います。はい、土台塗装をやっていきます。で、特性を使った林亀を土台塗装に進化させます。はい、で、樹海の特性グローディーニング使います。はい、草エネルギーを土台塗装につけます。はい、で、手札からバトルサーチャー使います。おお、博士の研究を持っていきます。博士の研究使います。はい、じゃあ手札からレスキュータンカー使います。はい、ナエトル、ナエトル、林亀。おお、山札に戻します。なるほど。で、使ってない方のジュプトルの太陽の上でナイトルを持ってきて、はい、あと最後に残ってる林亀のひだまりのコーナーで、すごいね、すごい、ナイトルを持ってくる。まあ、スカイフィールドもあるのでベンチに出していきます。はい、で、手札からカウンターエネルギーを林亀につけておきます。はい、で、今のところ無色1個分として働きますね。では、スピア逃げます。はい、東大塗装をバトル場に出して、うん、これでエボルプレスを使います。はい、今進化ポケモンがまたしても6匹います。なるほど、300大事。はい、じゃあアルセウス V スターはこれで気絶ですね。追い詰めたよ、やばい。でも勢い止まんないね。1枚引きます。トリプル加速エネルギーをアルセウス V スターにつけます。よいしょ。ハイパーボールで博士の研究とクイックボールドラッシュします。持ってきません。バトルサーチャー使います。はい、 N 持っていきます。うん、よし、じゃあもうこれしかないんで N 使います。はい、じゃあトリティーノバ使います。はい、ダメージ。山だから基本雷エネルギー2枚をアルセウス V スターに。で、土台とか亀裂ですね。はい、でサイドが1枚進んで、いや、バトル版出します。で、トリプル加速エネルギーがトラッシュに行きます。はい、じゃあ1枚引きます。はい、まだ分かんないです。エネルギーがね、ないよ。エネルギーがないね。このやっぱ簡単エネルギーね、自分のがサイド多くないと機能してないので、無色に飛ぶと。そうですね。自分のが多くなることはないので。そうですね、もう残り1だから。草エネルギー待ちなんですよ。おー、まだ続くんじゃ。はい。よし、チャンスあるか？じゃあ、レスキューなんかを使います。はい。ナイトル、林亀、ドナイトスを山札に戻して。はい、で、まず、エネルギーがついてる林亀の左側のコーナー使います。はい。これで林亀を持ってきて、うん、ベンチのナイトルが林亀になります。なるほど。で、この林亀の日だまりのコーラで林亀を持ってきて、はい、次の林亀の日だまりのコーラを使います。はいはい、倒しても倒しても、もうで、ナエトルを手札に加えていきます。うん、で、ジュプトルの太陽の恵みを使います。はい、ドダイトス、はい、持ってきて、もう一匹のジュプトルの太陽の恵みを使います。はい、ドダイトス持ってきます。おー、ただ、まあ、エネルギーがですね、ないわけですよ。なるほど、これは難しくなったな。ただナエトル出しますね。まあまあまあ、ね。で、ここはこのまま番終わります。番終わり、はい、分かりました。じゃあ1枚山札引きます。ちょっと、ね、山札確認も込めてバトルコンプレッサーを使います。はい、じゃあ山札からカプテテフ GX アセロラアルセス V をトラッシュします。はい、でまだ触ります。で、手札から雷エネルギーを1枚ある、あったあった、つけます。うん、パソコン通信使います。で、デッキパワーと基本雷エネルギードラッシュします、うん、好きなカードを持ってきました。で、バトルサーチャー使います。いや、なんかグズマな気がする。それはまあもちろんグズマ持ってます。やばい、草エネルギー1枚での勝利が不可能になった。エネルギーついてる林亀。じゃあこの状態でトリニティノバで200ダメージ。やばい気がしてきた。じゃあこのまま、サイド1枚いただいて番終わりです。スピア前ですね。じゃあ1枚引きます。はい、やばい。この番つけられないとやばい。太陽の恵みを使います。はい、土台塗装を手札に加えます。はい、進化させます。はい、進化させます。はい、来ましたね。カウンターエネルギーを土台塗装につけます。いや、エネルギーあったか。いや、これマジあと2回しか番ないんだよな。いや、逃げて逃げる。バトル場で。わかりました。これで、もう僕はね、番終わりますよ。番終わりで、はい、じゃあ山札1枚いきます。はい、引きました。まあ本当にね、
山形に僕はもうほぼ何も残ってないんで、トリニティババ、はい、ダメージ200でサイドを1枚、はい、もらいます。そう、あとアライちゃんも右手次第よ、うん、これだわ、うん、うん、少し次第ね、まあ、え、ちなみに博士とかも入ってる、まだ、はい、まあ、全然サポートもあるんで、じゃあ、むしろグッズで、ポケモン持ってくるグッズでカプセル GX を加えるって手もあるんで、なるほど、いきます。さ、はい、ダメです。頑張ります。マジで、マジで。じゃあ山札引いて、トリニティの場で、はい、最後の最後の1枚と。新海さん、まさかの逆転でした。ありがとうございました。ありがとうございました。でもこのまま絶対大地が押し切ると思ってました。僕も正直、うん、ピカチュウ V ユニオン倒された時に一番やばかったのは、山札にあったエレキパワーが全部、正直あの、なんだろう、クラナンバイがサイドに行っちゃってたから、うん、使い道なくって、うんうん、で手札に抱えてるのも結構その有効札じゃなくなっちゃったりしたから、うん、あ、やばいし、あ、向こうまた300ダメージ出してくるっていうビジョンも見てたんで、うん、あ、これはもうって思ったら、ちょっと N で、はい、あのエクストラレギュレーションあるあるみたいな感じなんですけど、はい、エネルギーをね引くことなく勝つことができたっていう感じナイス N でしたね。いや結構ね、まあ、終盤の引きこんな感じだったんですけど、うん、結構ね当たりは多いんですよね、うん、まあ、エネルギーもねあるし、まあ、カプテル GX につながるパターンとキバナってパターンもあったんで、うん、まあ、結構ねまだ全然全然それなりに高い可能性あったんですけど、 50% くらいむしろ、はい、悲しいね、避け続けちゃったね、避け続けちゃった、はい、まあ、でもね勢いのある土台とスカイフィールドのね、うん、あとこのジュプトル、ジュカイン、キモリのね感じも見せれたので、そうですね、デッキ自体はすごい強くて、うん、あの1回ね300ダメージみたいな大きいダメージを築き上げると、それを連続して出せるっていうのはすごいなって思いました、うん、本当に。いやでもしっかりね逆転されたので、さすがだと思いました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで本日はエクストラレギュレーションの対戦をしていきました、はい、今日使った、ね、デッキが気になった方は説明欄にデッキレシピの URL 貼ってるので、ぜひチェックしてみてください。はい、今日の対戦が面白かったという方は高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。それでは皆さん、また次回、バイバイ。バイバイ。